はい、どうも、田原元成です。この動画ではスプリンターズステークスの予想と、明日の W5 対象レースの S から A 評価馬、で、最後に明日の注目馬、この3点についてやっていきたいと思っております。秋の G1 開幕戦のね、電撃スプリント戦という、そんな舞台ではあるんですけれども、この動画なんか、予想の参考になればと思っておりますので、最後までご視聴のほどよろしくお願いいたします。はい、では早速明日の予想に参りましょう。スプリンターズステークスなんですが、本命はダノンスマッシュ、この馬にいたしました。まずこのレースを紐解くにあたりまして、人気上位の3頭、こちらの比較を行いました。3歳馬ピクシーナイトに、4歳馬レシステンシア、で、6歳馬ダノンスマッシュとね、年齢も何もかもバラバラみたいな、そんな3頭なんですけれども、特徴を挙げますと、ピクシーナイト、この馬は非常に中距が強いです。重賞を勝っている舞台でもありますし、前走セントールステークスも2着、本当なんと左回り適性がね、とてつもなくずば抜けているような、そんな1頭ですね。で、レジステンシアなんですけれども、このまま阪急杯でね、勝利を収めておりました。当時がレコードが出るような高速馬場、この馬自身ね、レコード決着にすごく強いような、そんな一頭でもありますので、特徴としてはすごく高速馬場への適性、こちらがね、挙げられると僕は思っております。で、一方のダノンスマッシュなんですけれども、これはね、この3頭の比較という中でまず前提に置いていただきたいんですが、この3頭の中でいうと、おそらく時計のかかる馬場とかね、そういった中ではかなり適性は高いと、そんな風に思っております。過去にも洋芝での重賞勝利実績、そんなものもありますし、その中にあって、オールラウンド的にね、の芝もこなせる、そんなところがね、このダノンスマッシュの正体なのかなと、僕はそんな風に思っております。でそう考えますと、土曜のね、中山競馬というのが、渋った馬場でのスタートでした。もちろんおそらくね、当日は両馬場に乾くことが予想されますので、そこはあまり気にしなくてもね、いいのかなと思っているんですが、例えばこれがね、1分6秒台が出るとかね、そんな超高速馬場かと言われたら今回はね、ちょっと違うのかなというふうに僕は思っております。でそういった馬場適性においてね、今年の春の高松宮記念、ここはやっぱね、一つのパフォーマンスの指標として欠かせないものと僕は思っております。当時渋った馬場だったんですが、上がり3ハロン最速での勝利、ダノスマッシュの正体って僕はね、内枠でこう、なんだろう、スルッと抜けるような、そんな勝ち方しかできないのかなと思っていたんですが、ちょっとあれを見るとかなり印象が変わったというか、そんなようなものを僕は抱きました。6歳なんですけれども、キャリアを積むにつれてね、どんどんなんだろう、破壊力というか、そういった重厚感みたいのがこの馬からなんか醸し出されているような、そんな雰囲気を僕は感じたんですね。で過去のスプリンターズステークスなどを見てみますと、例えばこう先行抜け出し、王道競馬で抜け出すってなかなか簡単なことじゃないと僕は思ってるんですね。それこそその競馬で、圧倒的な強さというか、それを示したのって僕の中でサイレントウィットネスぐらいまで遡らないといけないような気がしておりまして、例えばそれこそね、カレンちゃんだったりロードカナローとか、そういった過去の勝ち馬レッドパルクスとかね、そういった馬っていうのは基本的に差し馬だったと僕は思っているんですね。実際そうでしたし、こうなんか中段ぐらいから馬場の真ん中あたりをね、こう坂を登ってグイッと突き抜ける、これがこのレースの勝ちパターンだと僕はそんな風に思っております。でその勝ちパターンで考えたときに、ちょっとレシステージはね、今回3番手という、これは後ほど言うんですけれども、そのような評価になったんですね。やっぱ勝ちパターンに該当するという意味で言いますと、今回ダノスマッシュが一番当てはまるという部分もありますし、ピクシーナイトもね、前走のような滑り足ができれば、もちろんそれは勝利に値してもおかしくないとは思っているんですが、やっぱこれは前日、先ほど申し上げたように、ちょっと中強適性が異常に高すぎる、かつ今回が中山初めて、やっぱそう考えるとね、先の話ですけど、ピクシーナイトは高松宮記念で本命を打つ可能性かなり高いです。そういった馬でもありますので、今回はまず3頭の比較という意味でダノンスマッシュが浮上した。でさらにここからね、穴馬抜擢も考えたんですけれども、穴馬もね、ちょっと、なかなか G1 だと、構想勝ちまで届くのがどうだろうという馬だったりとか、先行馬とかね、極端な逃げ先行馬、そんなところがちょっと多すぎるという印象でしたので、そうであればね、今回ダノンスマッシュ、この馬が本命にふさわしいと僕は判断をいたしました。で以下が相手に当たるわけなんですが、この中で3頭、ちょっと取り上げたいと思っております。今回はちょっと S 評価というところもあるんですが、ジャンダルムを対抗に抜擢をいたしました。僕の中で抜擢という感覚だったんですが、すげえなんか人気ですね、この馬。ちょっと前日段階だと3番人気以内とか入っててびっくりしたんですけれども、確かに前走のレースぶりはね、かなりスタートで後手を踏んでしまいまして、直線上がり3ハロンでの4着でした。当時がね、勝ったレシステンシアが先行して押し切った、そんな競馬だったんですけれども、結構そのしまいの足だけ見てしまうとね、全然ジャンダルの逆転の可能性、確かに僕は感じました。
で、この馬の金走なんですけれども、2走前が北九州記念。こちらちょっとね、渋った馬場で精彩を書きました。で、前走なんですけれども、上がり3から良かったです。着順もそんな悪くないです。ただ、左回りは良くないです、この馬。そういったね、金2走に関しては、その2つの悪い条件、ここが重なったんだと僕は思っております。で、今回の中山芝 1200m なんですが、春に春来ステークス、こちらをね、1分7秒台前半、上がり3からの33秒台、そんなところで勝っておりますので、適正としては十分、兼ね備えていると僕は思っております。今回おそらく僕の中でね、このジャンダルムという馬を G1 で狙える、最初で最後のチャンス、そんくらいに思っておりますので、であればね、この舞台で評価を下げるわけにはいかない、そんな風に思っております。で、3番手に挙げるのはレシステンシアなんですが、レシステンシアに関してはね、阪急杯の勝ち方、これはとてつもなく強かったです。ああいったね、高速馬場の急阪コース、そこに対する適性は申し分ありません。ただね、今回に関してはちょっとね、土曜日がちょっと渋った中での思考だったというところがね、この馬にちょっと暗い影を落としてしまうのかなと、そんな風に思いました。この馬の適性、本当分かりやすくてですね、基本的には、勝ち切るという概念に関して言うと、高速馬場、こちらに限定をされていると僕は思っているんですね。なので、あと今回関東遠征というところですかね、2走前のビクトリアマイル、距離が長かったのは確かではあるんですが、それにしてもちょっと掲示板外に負けてしまった、この事実はね、やっぱり否めないと僕は思っております。で、今回外枠に関してはね、僕はかなりプラスだとは思っているんですが、その外からモズスーパーフレアであったりとか、ビアンフェとかね、そういった馬も前に攻めていくと考えたら、やっぱこの馬がね、早めに動かないわけにはいかないというね、そんな状況が生まれてしまうと僕は思っております。で、あと前走セントオールステークスですね、ちょっと終盤がかなり減速ラップでしたので、消耗度の高いようなね、そんな一戦だったと思っております。そこから間隔を詰めての関東遠征、3番手という評価にはしたんですが、凡走の可能性、馬券圏外の可能性、そういった部分をね、ちょっと兼ね備えたような位置だというふうにご理解いただければ、そんなふうに思っております。で、あとアウィルアウェイについても触れておきたいと思っております。この馬、金走2桁着順がね、ほとんど目立ってしまっていて、2走前がね、結構 CBC 賞頑張ったんですけれども、本当なんか戦績の浮き沈みが激しいような、そんな一頭ですね。ただこの馬に関してはすごく適性がはっきりしておりまして、基本的には両馬場、ここでしか走りません。両馬場かつ、いわゆるオールの芝、夏の新潟だったりとか、夏の小倉、秋の中山、そんなとこがね、すごく合うような馬でして、オールの芝に関して言うと、1020、馬券内率 100%、オールの芝、両馬場ですね。オールの芝の両馬場だと、馬券内率 100%、そんな数字もあります。で、展開もいろいろ考えたんですけれども、やっぱモズが大外を取ったっていうことを考えたときに、やっぱその前を捉えるにあたってね、すごく距離ロスがもちろん生じてしまうような、そんな距離でもあります。で、内面の枠にビアンフェとかね、ちょっと折り合いに不安抱えるメイケールとか、そんなところがいると考えると、よほどのことがない限りね、超スローとか考えにくいというふうに僕は判断をいたしました。もちろん競馬ですので、何があるかわからない。そこはね、念頭に置いているんですが、より可能性の高い方面といたしまして、末足タイプがね、上位に来るというね、そんなところを僕は予想しておりますので、今年もね、サイドの激走があってもおかしくない、そんな一頭だと考えております。はい、続いては明日の E5 対象レースの S から A 評価馬、こちらについてやっていきたいと思っております。まず中山級レースなんですが、この4頭が該当いたしました。そうですね、この中で正直僕はジョッキーで決めてもいいのかなと、そんな風にも思っているんですね。過去で言いますと、マルターズ・ディオサであったりとか、負けはしてしまったんですが、マジック・キャッスルとか、そんなような過去の、後のね、出世馬がたくさん出走するような、そんな一戦です。やっぱそういったところを考えると G1 でもありますし、有力ジョッキーを抑えて、ここに臨む陣営、そういったところがね、順当に上位に来たような、そんな形となりました。はい、続いて中京10レースですね。こちらはこの4頭が上がるわけなんですが、この中だとそうですね、ちょっと波読みというところで言うと、ウィンダークローズ。この馬がちょっとね、注目してもいいのかなというふうに僕は思っております。この馬なんですが、金走がね、3走前に、中山のちょっと長丁場で、逃げ切り勝ちを収めておりました。で、そうですね、前走がちょっと負けてしまったんですが、当時はややも馬場かつ大外枠、不利というかね、この馬基本的に乾いたダート、こちらでしか走らないとね、僕は思っておりますので、前走は致し方ないような、そんな結果だったと思っております。で、今回なんですが、日曜中京おそらく両馬場でしょう。で、この枠ですので、ある程度主張さえすればね、花を取り切れる。僕はそんな風に思っているんですね。であれば、今回、マイペースでいけること、これがね、前提になってしまうんですけれども、そ
そういった展開が叶いさえすれば、そのまま押し切りがあってもおかしくない、そんな評価での S 評価となりました。はい、続いて中山10レースです。この4頭なんですけれども、中山戦8っていうのは基本的には内目の枠が有利というね、そんなところもあるんですが、とはいえ北のインパクト、この馬の金層成績などを見てみますとね、やっぱこれぐらいの評価は致し方ないかなと、そんな風にも思っております。で、それ以外だと、牛馬テソーロという馬がいるんですが、金層ね、すごく安定した成績を残している、そんな一頭ですね。距離に関しては正直ね、2200くらいでもいいのかなと、そんな風にも思っていたんですが、今回に関しては枠順のアドバンテージ、こちらをすごく遵守したような、そんな形となりました。この頭数、そこまでね、手頃なところでもありますし、今回そんなに前に行く馬がいません。そう考えたらね、内枠を引くアドバンテージ、このレースにおいてはそういった部分をね、重視したいというふうに思っております。はい、続いて中京11レースですね。こちらの4頭なんですが、そうですね、この中でちょっと穴っぽいところで言うとトラインですかね。この馬なんですが、春は結構オープンクラスとかでも、中山戦6とかでもね、結構構想してきたような馬なんですが、この馬が一番合うのは間違いなく左回りです。左回りの特にマイル戦ですよね、昨年の秋だったと思うんですが、北三ブラックメモリアルというそんなレースで、上がり3ハロン最速での勝利がありました。当時の走破時計もね、1分32秒台ということで、悪くないですし、そういった差し足がね、生きるようなコンディションにおいてすごくこの馬の力が発揮される、そんな風にね、僕は思っております。金層ちょっと1004使ったり1006使ったり、ちょっと何とも言えないような、そんなローテでもあるんですが、実はこの東京新聞杯でもね、僕個人的に評価していた、そんな馬でもありましたので、そういったリベンジのね、そういった意味も込めまして、ここはちょっと評価を上げてもいいような、そんな一頭だと考えております。はい、続いて中山11レースですね。こちらの方は週中の動画をご参照ください。はい、続いて明日の注目馬です。明日の注目馬ですが、中京9レースから、7枠7番ジャックドール、この馬を抜擢いたします。実はこの馬ね、宇馬神さんの競馬サロンというところで僕予想しているんですが、こちらの方でも本命を打っていた、そんな一頭ですね。再度の抜擢という感じになるんですけれども、前走の内容非常に良かったです。休み明けだったんですが、道中2番手でぴったり折り合って、上がり3ハロン最速での勝利。プリンシパルとかね、未勝利戦とか4角先頭の競馬でしたので、ちょっとそういう競馬にこだわっちゃうと先厳しいのかなと、そんな風に思ったんですが、前走のような内容でしたらね、まだまだ上を目指せる、僕はそんな一頭だと思っております。で、この馬、モーリスの3区に当たるわけなんですが、おじいちゃんにはね、スクリーンヒーローとかそういった馬が該当いたします。この系統の特徴といたしまして、すごく休みを経てね、一気にパワーアップするような、そんな傾向がありまして、実際そのスクリーンヒーロー自身もそうでしたし、モーリス自身もそうでした。で、その血を受け継いだこのジャックドールなんですけれども、まさに僕ね、そういった系譜を受け継いでいるのかなと、そんな風に思っているんですね。それぐらい前走の内容すごく良かったですし、このまま順調にいってくれれば、来年にはね、もう中距離重賞とか全然取ってもおかしくない、そんな風に僕は思っております。なんだこのモーリス3区ロベルト系に当たるわけなんですが、こう力強さを感じるようなね、そんな勝ち方でもありましたし、こうパワー型というところがすごく僕個人としては垣間見えるような、そんな一頭です。なのでそれこそね、中山金杯とか僕はすごく合うような、そんなような気もしているんですが、それは先の話なんですけれども、とにかく明日という部分に関して言うと、この馬に関してはね、明日そんなに今回戦うメンバーも相手強いとは僕は思いません。結構ね、その頭数も少ないという部分もありますし、何よりコースの経験値、こういったアドバンテージがあります。なんですね、この馬に関しては明日スムーズにさえ走ってくれればね、そんなに大崩れすることはないんじゃないかと、そんな風に思っております。はい、以上でスプリンターズステークスの予想と、明日の W5 対象レースの S から A 評価馬、で、最後に明日の注目馬、この3点は終了となります。来週からもうね、東京開催が始まるということで、いよいよ競馬本格化するような、そんな時期となりましたね。もう G1 シーズンということで、3歳のクラシック戦線、こちらも始まりますので、非常に個人的にもすごく楽しみな、そんな時間がね、続いていくのかなと、そんな風にも思っております。この動画が何か予想参考になればと思っておりますので、何か予想参考になったらチャンネル登録などね、ぜひお願いしたいと思っております。ではまた次回の動画でお会いいたしましょう。それではまた。